いてあげよう。あったあったあった。あ、大きな畑。北海道サイズですよ。ずっと畑。はい、はみ出してるよって言ってるよ。はみ出してません。よいしょ。あ、青空見えてきましたじゃん。やったね。やっぱ天気いいおばさんたちは。あら、大きなトラック来た。トラックじゃない、トラクターか。トラクターね。その後ろはトラックだったけど。ホタテパイ。ホタテパイ。あ、リス。どこに。あれ。あれでわからん。どれ。横断した。そんなもん知らんわい。どこに。今白い家のとこにおる。なんもわかるかい。エゾリスだ。交番から出てきたぞ。いや、交番に用事があったやろか。お届け物しとったやな、リスが。あら可愛らしいリスじゃん。もういないけどね、そんなリスなんかすぐには。交番にお届け物したのかしらね。ですね。ここなの？いいえ、違いますよ。あ、行ってくるの？違うよ。よいしょ。これ道間違えたの？いや、行き過ぎただけだ。だから道間違えたんじゃん。どうして認めないかね、ああやって。魚の安い店、斉藤商店。はい、お着きです。はい。はい、斉藤商店に着きました。これからホタテ買います。ね、 800円。うん、800円。ねえ、これいいね。でも焼くんでしょ？いや、これでもまた焼くね。殻付きでいいんじゃない？また焼くいいよ。殻付きが。また無茶入れるし。ホッキでかっ。なんだって？お刺身で食べれるんだって。はい。お刺身。ほんならお刺身と焼くんかい？焼こう。ほうほうほう。何枚でもいいよ。あ、本当。何枚する10枚、？6枚ぐらいに。10枚でいいじゃん。10枚だって。10枚。美味しいね。それはお宅だけでしょ？あちらのホタテ好きなの。ホタテは内外どっちなんですかそれ？これは外身ですね。ああ、ごあ、めんなさい。でかいのが来た。でかいのが。おお、大きい。はい。はい、ありがとうございます。やったね。やってお宅だけじわさびはいるね、お父さん。わさびないかな。じゃあ、あとゃん。これみんな。刺身で食う。あ、刺身で食うか。買えばいいでしょ、スーパー行くのに。こっちはね、山わさびなんだよ。ここにあるけど。あ、わさびさんあったじゃん。
それ生わさびあるじあるじゃん。よし、下向いて見てた。上見なきゃ。醤油あったよね。よし。ゃん。あるある。オッケーオッケー。オッケーオッケー。はーい。やった。斉藤商店ありがとうございました。すごくいっぱい買いました。安く。念願のホタテいっぱい買った。やっぱり神様はちゃんと見てるのよ。普段から質素な生活してるからサービスしてあげようってサービスしてくれたじゃない。すごいとこだね。はい、サロマ湖離れます。やったね。いや、ちょっともうちょっと行ってみよう。好きにして。はい、しんどくなったらやめるから。ローソンあった。よいしょ。よいしょ。あったらコーヒー買っといで。ローソンさん優しい。ちゃんとゴミ受けあったよ。こういうお店が増えると嬉しいのにな。なんだよ。L が出てきたよ。するたらいいって言った。じゃあ M。まあどっちよ、出てきたよ、でかいのが。新しいローソンは木だからいいよねとか言うけど、いやそこファイターズカラーだったよって言うたんよ。いいとかね。よかった、これで安心した。いや、またゴミが増えるのかとか思うとゾッとするじゃん。ローソン優しいね。すぐ大きいよ。雨じゃんかよ。めちゃくちゃな雨になりました。すぐの大きな雨が降ってるよ。さてさて、私たちが行く方向の雨はどうなんでしょうか。よいしょ。とりあえず高速に乗って無料区間を乗ってで今、岩尾内湖に向かってます。多分やってるような気がするんですけどね。でもその前にこの雨どうにかなりませんかね。だな雨いらないんだよな。天気予報は曇りだったのにね。山はやっぱりダメかな。山ですしね。空の雲がかれこれ暗いですわよ。とりあえずタープは持ってきたけどちょっとね暗いよね。そうだよね。どうなるんだろう。あと5キロですよ。あと5キロですってよ。はい、頑張ってください。はい、頑張ります。本当に雨だしやだな。愛してくださいな。それは音もいいじゃない。私たちだって私たちだってそうだったから。車入れるんだ。入れればいいじゃん。入れるんだ。私もトイレ来たね。よいしょ。ああ、はい。止めてよ。しんどかった。今から旦那様がセットするそうです。よっしゃ。
めちゃくちゃ水平が気になるそうです。うん、見よるよ。はい、OK。いかがですか？もうギリチョンですよ。はい、落ちるよ。落ちた。落ちてないですよ。半分以上いった。あ、それぐらいだ。どれどれ、水平ですか？はい、水平ですよ。ほら。どうやって見たらわかるんですか？これは。まだここ見えるでしょ。どこを見ろって。真横から見たらわかる。ああ、はい、線と線の間に入っております。はい。次は何か他事するそうですよ。あ、まだそちらですか？はい、今度は上からですか？水平の方がちょっと向こうに下ってんだよ。ちょっと向こう側に下ってんだよ。うん。まあわかりませんけど、はい。まあ寝る分に対してはいいか。はい。またなんかごたごたとしたらまたお父さんが動くでしょう。もうほれ水平じゃないと。はいはいはい。はい、またこだわりますよ。さてさて、頑張ってちょうだいな。この上だったら雨当たらんじゃん。そうなの？うん。薪です、薪。全部使うわけじゃないけど。私なんか薪なんてすごく初めてですわ。そうだね。うん。やってくれたことないですから。そうだね。うん。で、これを出しの。今回はちゃんと普通に私のは私のにしてくださいね。振り上げてドンとやってみて。意外と硬いね、木って。もっと簡単に切れるんかと思ってたら。そんなもんあるんだよ。お母さん、振りほどいた、振り落としたら。自分でやるんだからいいの。
全然進んでないんだけど。うるさいな。斜めになってるから全然できないんだよ。はい、できた。すごい。うまいじゃん、私。はいはい、もういいよ。はい。飛ばしてしまった。あ、紐があったじゃん。紐を着火剤にするんだって言ってる。はい、ここに。あ、それもあるけど、紐も自分があれしたじゃん。はい、いっか。これさ、思うんだけど、燃えやすいように、先にいろいろしとかなきゃさ、きちんと火が違う、回るように。枝がさ、しけってたよ。回るようにしとかなきゃ、こうやってきちんと。違この時の時私習ったよ。これ火を燃えるんですよ。いやいや、ちょっと待って、下に置いて火を燃やさなきゃ。燃やし方も知らんのかいで子供の頃怒られた私。知るかい。本当にもう大人と一緒に扱わされてさ、もう本当あの時は泣きたかった。来る時ぐらい嫌いなもんなかったあの時は。うまいんだね、いや、小学低学年の頃にさ、もう本当にボロのカスの残られ持ってやったんだよ。下手くそがどうだろうこうだなって怒られて、そんなこと言われても知るかいとか思ったけどね。大人と一緒にするんじゃねえとかと思って、その頃はその言葉も知らなかったけど、ボロカスの怒られながら涙流しながら耐えてたけど。昔の人はね、子供も一人前の大人に扱ってくれるから怖かった。本当にボロカス怒られ持って。さあ、煙むことしよるし。全部まあ固まっちゃいるけど、この辺がちょっとあれか。いただきます。柔らかい。美味しい。
醤油、ここバター、お父さんにも、はい、どうぞ。はい。はい。うん。この黒いのも食べれるの？うん、肝だけど、俺はいらないけど。ねえ、いらない私も。取った？置いとるよ、そこに。ここに置いとるよ。めんどくさい。感じやい。嫌いことはないんだよ。昔から嫌いなんだよ、あれ。夏や。はい。焦げた。熱いけんしばらく置いとくか。そうそう、やろうと思ってたの。じゃあお父さんに任した。お母さんもう割ったやつは全部作った。うん、使った。あ、そう。これは割ろうと思って失敗したやつ。それ取ってよ。うん。よいしょ。これ置きっぱにしとったら焦げるよ。焦がしてるんでいいじゃん。これなんだ。なんかあれやない。ホタテ。ホタテー。そしたら捨てれるでしょ。このままで捨てたらいかんじゃん。水分飛ばしの割りので、それを袋に入れて捨てると。ちょっとこの割り箸をしてあれして新しい割り箸出してもいいし。だいたい入れるタイミングっていうのがつがめてくるね。うん。それ半分だけだよ、後ろに。割れるのそれで。割れるは割れるの。いや、水分飛ばしよるって言うよ。お父さんはウインナーを焼いて食べるそうです。こんなのお腹いっぱいなのによく食べるよな。どこに入んだろう。だからね、ちょっとお腹がぽっちゃりするんだな。
炎だよ、炎。焚き火でございます。今日は焚き火三昧なのでございますよ。この辺かな。よし。一生懸命。暗くなったらナイトにせんといかん。それは知りません。自分でやってください。今んとこ映っとりますよ。うん。スーパー手ぶれをなんとかで、スーパー手ぶれ補正でなんとかかんとかで書いてあるな。良い撮影をするにはより多くの光が必要です。そうですか。それ昨日も読みました。昨日も読んだじゃん。より多くの光が必要ですと言われましても、そこまで私には分かりません。すべてはお父さんに任せてありますので、お父さんの携帯ですからお父さんがちゃんとします。しかし、ウインナー4本だよ。よく食べれるよな。どこに入んだろう。で、ぽっちゃりお腹に入んだな。人のことは言えないけど、私だってぽっちゃりだけど、私はいらないよ。私はお茶だけで十分です。暑いと言ってます。あれはサルフツだったっけ。どれがそのウインナー。違うでしょ。なんとかコープのウインナー。エンザル。違う。なぜそこら辺のそこのコープのウインナーです。ホタテは美味しゅうございました。佐藤さんだったっけ。佐藤商店。斉藤商店さん、ありがとうございました。美味しゅうございました。全然覚えてねえし。うん。すっごい満足いたしました。すべてが美味しゅうございました。お刺身も最高だった。お父さんがこっち向いたけど、スーパーなんとかの補修で。犬がいるんだ。犬もいらっしゃるのね。犬がいるよ。犬も猫もいらっしゃるのね。猫の方がでかいし。ポショ取ってや。ポショか塩どっちかでもいい。これは。よ。だってこれモーターを燃やしたいじゃん。こっち側が空いてる、こっち側が。お父さん下手くそね。落としちゃダメじゃん。これ燃えないんだよ。ほな、すごい立派なシートだね。耐火シートやの。ああ、そうか。はい。はい。2本食べちゃった。すごい。もう巻きつかむ手袋も何もつかむ手袋も一緒やな。あ、お父さん落ちた。酔ってる？酔ってるの？ね、去年買ったソーセージとどっちが美味しい？去年。やっぱりそうだよね。去年のソーセージ美味しかったよね。うまかった。あれ美味しかった。そのフォークもらって帰ったらいいよ。もらう。すごい。炎がいっぱい燃え上がってるよ。私のコップ、あれじゃないの？いやね、お父さんたらこんなとこ置いて燃えちゃうじゃん。気象庁によると宇都宮市では4日午後2時50分までの3時間
事故でトラックを運転していた清水亮さんが意識不明の状態で病院に搬送されましたが、その後死亡が確認されました。バスには運転手と乗客の女性がいて、2人とも軽傷です。現場は片側1車線の緩やかなカーブで、警察は事故の詳しい原因を調べています。どこ行くんやろ。